皆さん、こんにちは。かつては美貌の天才女流将棋士として活躍していた林葉直子さん。多額の借金で自己破産した人生に驚きを隠さない。今日は林葉直子さんのことについて紹介します。まずは林葉直子さんの経歴とプロフィールから紹介します。林葉直子は1968年1月24日に福岡県福岡市で生まれました。5歳の時に父親から将棋を教わり、女流アマ名人戦に小学6年生で優勝するなど、福岡の天才少女と騒がれていました。1979年11月、奨励会に6級で入会、タコ島明子さんに次いで2人目の女性奨励会員となります。同時に小学校在学中に上京して、米長邦を宅に住み込みの内弟子として師事するようになります。同じ内弟子には弟弟子の先崎学さんなどががいました。奨励会は1984年まで在籍し、一時は4級にまで上がりますが、最終的には6級で大会しています。1980年4月、女流棋戦主催者の強い要望を受けて、米長邦夫さんの門下で女流2級でプロ入り、早くも頭角を現し、翌年の第4期女流王将戦リーグで勝ち抜き、1982年4月にタイトルに挑戦。同月27日には、史上最年少の14歳3ヶ月で、初タイトルである女流王将をタコ島明子さんから奪取。その後、続けてデビューしてきた同世代の中井ひろえさん、清水一代さんと共に、1980年代半ばから1990年代半ばにかけて、女流三強時代を築き、3人の中のいずれかが女流タイトル戦に登場しました。1982年から1991年まで女流王将を10連覇し、その功績が認められ、1991年に女流棋士として初めてのクイーン称号、クイーン王将を贈られます。1990年代に天才女流棋士として話題となった林葉直子、5歳の時に将棋を覚え、小学5年生の時にプロ入りを勧められ、小学6年生で奨励会に入会、14歳3ヶ月という、当時では史上最年少で女流王将を獲得し10連覇を果たす。そのルックスの良さもあり、天才美人棋士としてメディアにも引っ張りだこと順風満帆な人生を歩んでいたプロ棋士時代のギャラだが、男性棋士と違い保険は入れず、対局料は2万円、それが月に2回くらいしかなかったらしく、優勝賞金も30万円、男性だったら当時4000から5000万円だったとか。そんな林葉は、一般人と将棋を指すイベントで1回5万円と対局以外で収入を、さらに CM 出演では出演料が1本500万円で、これがタイトル料ならよかったと。そしてあまりにも対局料が安いし、理事の先生に怒られたりして、ずっとこれを続けなきゃいけないのかと。1995年に27歳で棋士を引退。引退後から人生は急転。1998年、林葉が30歳の時に男性棋士との不倫が発覚し、連日ワイドショーで取り上げられる。さらにヘアヌード写真集を発売。将棋雑誌の記者だった知人から、300万円ないと廃刊になると相談を受け、私が300万円を返してあげなきゃと思い、800万円の写真集のオファーを受け、300万円を無償で渡したそう。帰国後、3冊目の撮影をすることとなり、過去2冊と変わっていた方がいいかなと、高須クリニックで包茎手術を B カップから F カップにした手術費用はなんと200万円。そんな林葉が借金1億円を抱える羽目に、棋士時代から父親に貯金通帳と印鑑を預けていたが、その父が勝手にマンションや車を購入したり、女遊びで散財、さらに父から3000万円の家が欲しいと言われて、林葉の名義で購入するが、なんと父が買っていたのは1億以上の家で、父の死後、残りのローンを林葉が背負うことに。2006年に自己破産を申告、借金もなくなり平穏な生活を送れると思ったが、2014年に肝硬変が発覚し、1週間くらいで妊婦さんみたいにお肌が腫れちゃって、
足も紫色になっちゃったと医師から最も重症なチャイルド C と診断され、余命1年と宣告されてしまう。原因はアルコールの飲みすぎたと言われたそうだが、若い頃から飲んでいて、一番元気な頃はヘネシー2本くらい、ワインだと一晩2本くらい、ビールは酒だと思っていなかった、一人でピッチャー2つ飲んでいたと凄まじい飲み方をしていたそう。余命宣告されてから5年ほど経つが、お酒はやめて塩分も控えるように、その甲斐もあり、現在は症状もチャイルド C から A までに回復したそうです。林花男子は将棋の腕前以外にその美貌でも注目を集め、テレビドラマや CM などにも出演しました。1995年に引退し、その後作家として活躍しています。ティーンズノベルやエッセイを執筆し、2004年には漫画シオンの王の原作を手掛け注目を集めました。現在は重度の肝硬変と戦いながら活動中です。林葉直子は若い頃の顔が特にハーフのような顔立ちをしているので、ハーフ説がささやかれています。しかし結論から言うと、林葉直子はハーフではありません。林葉直子は福岡県出身で、ハーフのような顔立ちをしているだけのようです。林葉直子は昔と比較すると顔が変化したと話題になっています。林葉直子の顔が変化した理由は整形なのでしょうか、それとも病気なのでしょうか。林葉直子の顔の変化に注目が集まっています。林葉直子は2020年にテレビ出演した際に顔が昔とあまりにも違うことが話題になりました。林葉直子の現在の顔や姿を調査してみました。林葉直子は現在痩せ細って骨がむき出しになっている状態で、50代にはとても見えません。昔と比較すると別人のようです。林葉直子の顔の変化の理由に迫ってみました。林葉直子の顔が変化した理由には整形説がささやかれています。林葉直子の顔は本当に整形したのでしょうか。林葉直子の顔の整形歴について調査してみました。林葉直子はこれまでに顔を整形したという整形歴はありませんでした。林葉直子の顔の変化は整形ではないようです。林葉直子の顔の変化は整形ではなく、ストレスという声も聞かれます。林葉直子はストレスから失踪騒動を起こし、棋士を引退しました。その後、不倫騒動やジップの借金の肩代わりなど、トラブルに巻き込まれています。林葉直子の父親は借金を残して他界しました。その借金は林葉直子名義であったことが発覚し、1億2000万円の借金を抱えてしまいます。林葉直子は自己破産して実家を差し押さえられ、お金がない日々を送りました。林葉直子の顔の変化の理由に病気説もささやかれています。林葉直子はどのような病気になって顔が変化したと噂されているのでしょうか。林葉直子の顔が変化した理由には病気も関係していたようです。林葉直子は2008年に過度のアルコール摂取により肝硬変になり、余命1年を宣告されました。林葉直子は一晩でブランデーを2本開けるなど酒浸りの生活をしていました。林葉直子は1998年30歳の時に男性棋士との不倫が発覚し、連日ワイドショーで取り上げられています。相手が同業者だったということで一緒の世界にはいられなくなり、将棋界を引退しました。酒浸りの不節制な生活を送り病気になってしまったようです。父親の借金のせいでお金がない生活で、毎日コンビニ弁当の日々でした。当時交際していた外国人の彼氏は酒乱で DV だったそうです。そのうさばらしのためにさらに酒の量が増え、ひどい食生活と酒のせいで肝硬変になってしまいました。林葉直子はそれ以外に包茎手術をしたり、ヘアヌード写真集を出版するなど、波乱万丈な人生を送っています。林葉直子は肝硬変になり、余命1年を宣告され、死を覚悟したそうです。1週間くらいでお肌が腫れ、足が紫色になり、医師からは最も重い、チャイルド C と診断されました。若い頃から酒を飲みすぎていたせいで肝硬変になってしまいます。現在は余命宣告されてから5年ほど経ち、劇的な復活により症状が回復し、
対局ができるほど体調が戻りました。これまでは歩行に支障が出ていましたが、現在はそれも問題なくなりました。林葉直子の顔に関する噂の真相に迫ってみました。林葉直子の顔に関しては様々な噂が飛び交っています。林葉直子の顔に対する世間の評判についてご紹介しましょう。2020年2月28日に放送されたじっくり聞いたろうスター近況報告に出演した林葉直子の顔は変わり果ててしまい、まるで70歳くらいに見えます。50代には全く見えず、痩せ細ってシワがすごく昔とは別人です。2020年10月6日に放送されたザ・世界仰天ニュースに出演した時の林葉直子の顔も話題になりました。痩せてガリガリになってしまい、シワがひどく老女のようです。林葉直子の顔に対する世間の反応についてご紹介しましょう。あの美しかった林葉直子とは思えないくらい豹変している。肝硬変は怖いと思った。病気で痩せたけれど表情は明るい、など様々な声が聞かれました。最後までご視聴いただきありがとうございました。何かございましたらコメントください。よかったら高評価とチャンネル登録もよろしくお願いします。ではまた次回でお会いしましょう。